皆さんこんにちは、武田塾の高田です。安野です。今回はやればやるほど伸びるスルメ系参考書大紹介。スルメ系ですか。今スルメって噛んでいけばこう味が深くなるみたいな、うん、やればやるほど深みというか、うん、新たな一面を見せてくれるみたいな、そんな参考書ですかね。最初はさ、ちょっと硬いなとか思ってんだけど、でも噛んでるとうん、いい味が出てきたねみたいな、そんな参考書あるわけですね。ということでね、はい、まあ一応先に注意しておくんですけど、はい、今回スルメ系参考書なんですけど、参考書実際にね、スルメみたいに噛んで味わっちゃわないようにねそういう意味じゃないよと2周目できなくなっちゃうから。そうそう、やりじゃねえんだから、やりじゃねえぞ、そういう意味じゃなくて、はい、やり込むっていう意味でスルメ系参考書と言ってます。いらねえか。念のためね、はい、一応注意喚起しておきました、はい、ということで1冊目、はい、開発講座。これザスルメ系ですね。ザスルメ、スルメ講座と言ってもいいぐらいの参考書です。これ何かっていうと、最初はね、解いてても問題も難しいし、よくわかんないよと、急に用紙まとめろなんて言われたらそんなんできねえよってなっちゃいがちな参考書なんですよね。ただそこでね、心折れずに、丸バツは気にしなくていいから、どうやって回答プロセスがあって回答を導き出してるのかとか、どうやって用紙を捉えていくのかっていう、その読み方のね、ところをしっかりと味わいながら何回も繰り返し読んでほしいところですね。だから武田塾の生徒、うん、平均して多分3週はやってる気がしますね、うんうん、で1週目はもうマジチンプンカンプンやと、うんうん、でこの開発講座マジでやる意味あんのかみたいな、うん、むずすぎてみたいな話をよく聞くんですけど、うんうん、でも2週目ぐらいからなんとなくこう意味が分かってきて、うんうん、で3週目でちゃんと用紙をまとめるっていう本当のゴールが達成できるみたいな、そういう声はよく聞きますね。1週目もあ、なるほどなってね、なってたと思いきや、うんうん、2週目3週目で新たな学びが得られるというか、うん、どういうことなんだって腑に落ちるっていう瞬間がね、まさにねあるのがこの参考書なんですよね。これがスルメですね、うん、そう、これこそスルメだよ。開発講座今やってて、こう1週目で全然むずいなみたいな、なんかこれ自分に合ってないかもなって思ってる人も、3週は我慢してやってほしいですね、うんうん、でちゃんと用紙をまとめるっていう作業からは逃げないでほしいです。ちゃんと1週して、まあ、2週して3週目ぐらいでやっとつかめてくるんで、まあ、スルメ系は最初の我慢はいるかもしれない。3週目の時に開発講座やってよかったって絶対思うと思うんで、そこまでは我慢して使ってほしいなと思います。そうですね、特にね、協定対策のためとか、うん、私立のために用紙いらないだろうって飛ばしちゃう子はたまにいるんだよね。設問だけ解いてその解説読む、もったいない、それじゃスルメにならないよ。開発講座の本来の目的って、うん、問題を効率的に解こうとかって話じゃなくて、うんうん、この文章の言いたいこと何なのみたいな、筆者の主張をちゃんと掴もうぜみたいな、うん、文章これが言いたいんだみたいな、そのコアメッセージを掴むっていうのがこの本の目的なんで、解くよりも読むっていうことに全力投球の本ですから、うんはい、それは意識してやってほしいですね。ということでこんな感じでね、はい、続けて残りね4つに分けてね、はい、紹介していきたいと思います。続いて速読英熟語。速熟ね、改訂版も出まして、はい、パワーアップされてますけども、いやもうパワーアップしてね、ものすごい勢いで売れてるらしいんですけどね。速読英熟語、そもそもどんな参考書かっていうと、はい、英文の中に重要な英熟語が散りばめられてるわけですね、はい、この参考書1冊の英文全部読むだけで必要な英熟語が網羅されているっていう、もう画期的な参考書ですね。一石二鳥、一石三鳥とかね、いろいろ言われたりもするんですけど、もちろん読む練習にもなるし、その中で、まあ、一番の目的である英熟語も習得できるしっていうね、そんな参考書になってるわけですね、うん、でこの参考書読めば読むほど味が出てくるわけですね。確かに最初武田塾だと1週目は、まあ、文章スルーでいいよと、うん、熟語を覚える本当に熟語帳として使ってほしいというのを言いますね、はい、だから1週目はみんなこう熟語を頑張ってインプットしていくわけですよ、うんうん、文章無視、うん、でまあその長文がだんだんルール図とかで読めるようになってきた時に、まあ、速熟の文章とかも実際読みながら、うん、音声もついてるんで、はい、それを聞いて音読して、ルール図でも音読必要だから速熟まで手が回らない人多いかもしれないですけど、もし余裕があるならぜひやってほしいですね。でそうすると熟語の勉強だけじゃなくて、文章を早く読む、音声を聞いてそれを真似して音読するシャドーイングっていうのを武田塾だと推奨してるんですけど、それをやるとだいぶその速読力とかリスニング力の向上につながったりとか、いろんないいところがいっぱい出てきますね。もちろんこの中には普通に重要単語、はい、シスタンとかターゲット、みんな覚えてるような単語も出てくるから、うん、実はこの速読英熟語を読み込んでる間に単語の復習にもなって、うん、英熟語もどんどん定着してくるし、その中で解釈の勉強もできるしね、リスニング必要な子はね、音声聞いてリスニングの勉強にもなっちゃうみたいなね、一石五六鳥ぐらいになってくるんでね、ぜひねもうこれもやり込んで、いろんなね英語の力を総合的に高めてもらえたらいいかなと思います。3つ目が数学重要事項完全習得編。赤い本ですね、重要事項完全習得編って言われてるんですけど、これ武田塾でもルートの本に採用してて、文系数学の方は、で逆転合格をしてる人に聞くと、重要事項完全習得編を結構回しましたっていう声はよく聞きますね。多いですね。この参考書の魅力は何といっても解説です、うん、解説が他の参考書よりも考
え方重視の解説になっていて、はい、必勝ポイントっていうね、一問一問ここが大事な考え方だぞみたいな、この問題のポイントってここだぞみたいな、なんでこの問題選んだかっていうと、こういうのをちゃんと受験生分かってほしいからだよみたいな、押さえておきたい重要な考え方がまとまってるんで、それをこう繰り返しやる中でちゃんと身につけてほしいなっていうのはありますね。実際に数学がある程度できるようになってきましたってね、うん、実感を感じ始めるのがやっぱりこの辺りの参考書を極め始めてからっていう子がね結構多いんですよね。過去の武田塾チャンネルの合格者カレンダーという企画で、神戸大学に合格した西宮北口校の伊藤君っていう生徒がいて、重要事項完全習得編を一問一問自分でタイトルをつけるっていう作業をしてて、この載ってる150題の問題をただ解ければいいっていうわけじゃなくて、問題一問一問をこう深く知るというか、こういう問題文だったらこの考え方が使えるとか、この考え方絶対思いつかなきゃいけないとかっていう2週3週する中での一問一問の深掘り、これができたら数学マジ伸びるんですよ。だからただ表面的に載ってる問題解ければいいやじゃなくて、2週3週していく中でこの問題をどう他の問題に応用させるかっていう使い方ができたらめちゃくちゃ味が出る。数学界のスルメ系参考書といえば重要事項完全習得編、まあ、レベル上げるとまあ実践力向上編、うん、この辺りの2冊じゃないかなと思いますね、はい、4つ目が時代と流れ、はい、日本史世界史、これはね歴史系で言ったらもうこれがまさにスルメ参考書だと。そうですね、うん、基礎の本ですけど、まあ繰り返しやった方がいいですね、うん、大体の子がね暗記系の科目になってくるとそれはもうある程度やってますよっていう子が多いんだけど、これね本当に本当にもこれやり込めばやり込むほど新たな発見が得られると。確かに、うん、ちょっといいですか語っちゃって、うん、左のまとめのページと右の一問一答空所補充系のページありますよね、はい、普通受験生ってこの右側の一問一答だったり空所補充の穴埋めだったりを頑張って覚えるじゃないですか、うん、最初左側無視しますよね。何週かしていく中で左側のあのまとめページの重要性を気づくというか、その瞬間絶対ありますよね。やっぱねどうしても左ってチラ見したりとかして、はい、こんなこと書いてあんだなぐらいでやってるんだけど、他のね問題書一問一答やったりとかして、うん、時代の中で見返してみると、あここ書いてあったのみたいな発見がねもうどんどん出てくるので、それぐらい人って自分が見たいものとしか見えないとか、自分が分かるものしかこう認識できないみたいな話があって、はい、だからずっとね目には入ってたはずなのに見落としていたっていうのは後からこう気づいてくるパターン、つまり大体の本当に重要な知識網羅されてたんだなっていうことに気づけるし、逆に言うとあとは他の問題集とか囲まれて当然載ってない知識も出てくるか、それを書き込んで自分でスルメを作っていくみたいなね。あ、なるほど、自家製のね、そう自家製スルメ参考書とも言える参考書なんですよ何でもスルメに絡めてきますねあとはマヨネーズにね七味かけてそれをつけると美味しいんだよみたいなね自己流でねスパイスを加えていく、うん、ということですね。思うこととしては、うん、やっぱ歴史ってこう、まあ、全部共通すると思ってて、うん、最初は用語を覚えりゃいけるんでしょって発想になりがちじゃないですか、うん、はい、だからたくさん知識を蓄えようと、うん、だから時代と流れに関してもその一問一答のページを中心に覚えていくっていう勉強になるじゃないですか、うん、はい、でそれを模試とか実際レベルが上がったことやると通用しないっていうことを気づくんですよね、うん、その壁にぶち当たってじゃあ知識はあるのになんで解けないんだって突き詰めていくと、その知識の羅列になっていてそれがこう整理されてないことが原因だって気づく時期が絶対来るんですよ。でその時に使えるのがあのまとめページで、うん、この覚えてた出来事とか戦争とかって、あこういう順番なんだ、ここの戦争があってこの後この条約結んで、でまたこういう争いがあってこの戦争があってこういう法律が決まってみたいな、覚えてた用語この流れねみたいな、とか地図にするとあここでこの出来事があってここでこの出来事が起きたのねみたいな、結構ねピンポイントでよく出る流れとか地図とかポイントとかこの組織図、なんか政府とか組織図とかこれ押さえとかなきゃいけないみたいな入試の重要ポイントをきれいにまとめてくれてるってのがいいですね。もちろんねやっぱ最初の頃ってどうしてもさもう目の前の用語とか空欄になってるところに目がいっちゃうのしょうがなくて、そっちに脳の容量どうしても使っちゃうから、でもそっちが定着してくると他のところを覚える余力がね脳にできてくるから、そういう意味でも何回も繰り返すことによってもう丸ごとプラスアルファスパイスを加えたものを自分のものにしてもらえたらなと思います。おすすめの勉強もう一個あるんで言っていいですか。おぜひお願いします。博士勉強法っていうのをちょっとおすすめしたくて、博士勉強法左側のまとめのページを、うん、まあ、重要なとこだけでいいですよ、うん、全部じゃなくていいんで自分で理解したいけたと思ったら、うん、閉じて博士に再現するってことをやってほしいです。例えば、うん、世界史だとフランス革命の流れとか、うん、アメリカ独立の流れとか、うん、はい、流れが大事なポイントって要所要所にありますよね、はい、じゃあそこ絶対まとめてあるはずじゃないですか、うん、でそれを読んでインプットしました、じゃあ閉じてこの出来事この出来事ここでこの法律この戦争みたいな感じで出来事順に書けたとしたら、うん、
結構これだけで使えるじゃないですか、いろんな入試に、はいはい、でも言葉だけ覚えてたら入試に使えないですよね、うん、だからちゃんとあの政治を再現するっていう、白紙に書き起こすっていう作業までやれるとより強いなとね。これはめちゃくちゃ大事で、はい、まあ、例えば地図とかもね、もうそのまま思い出して書いて、はい、川まで自分でこう流れ書いちゃう、はいはいはい、文明のところとか、そう、はい、でこの川の流れはこれだよとかね、はいはい、ガンジス川はこれだぞとか、はいはい、長江はこうだよねとか、黄河はこうねとかっていうのはもう当たり前のようにやっぱ書けるようにしていきたいわけですね、うん、そうですね、なんでまあそういう風に再現するっていうところはこだわってやってほしいです、ね、最後、はい、5つ目が複数あるので一挙紹介します、はい、動画でわかる英文法、入門英文問題成功、解釈ポラリス、ポレポレといった解釈系参考書になります。解釈系もスルメですね。解釈のスルメ具合ったらもうすごいスルメよ。一周目っていうか一噛み目はね、みんなやっぱさらっとやっちゃうんですよ、その重要性を気づいてないというか、うん、で長文やる中で後々そのスルメが効いてくるというか、うん、戻んなきゃってなって、うん、長文やって挫折した人が改めてやる英文解釈の味わい深さって半端ないっすね。すごい味が深いのよこれはね。で特にね、昔からあるこのポレポレとかなんかもうこれを何周もすることによって難関大を合格したって人がね、うん、どれだけ今までいたのか、これ山美先生も語ってるし、私自身まさにそうなの。ポレポレをスルメのごとくしゃぶり尽くして、そしてねもう解釈力を底上げしたっていうね経験もありますから、もうぜひねおすすめしたいですね。びっくりしたのがこの前山美先生とちょっと雑談で話してて、うん、僕もポレポレ育ちなんですよ、うん、なんですけど山美先生にちょっとポレポレの話題出したら、うん、山美先生受験十何年前なんですけど、うん、ポレポレの英文まだ覚えてましたよ。ポレポレの一番って確かこういう文章でしょ、うん、みたいな。一番はフランク、あフランクトーク数かな、うん、そうそう、はい、この辺は常識というか、もう常識15問ぐらいまでだったら全部覚えてるから。いやすごい、山見先生、川野先生はそのクラスなんですよ、うん、暗唱するレベルまでやってるんですよ、うん、これがすげえなと。僕も5、6週かなまでは頑張ったんですけど、うん、暗唱できるレベルまでいけてないんで、うん、2人はさすがやなと思いますね、うん、もちろんね暗唱しろとは言わないんですけど、はいはいはい、何回もねやり込んでると、うん、解説のところね、はい、1週目2週目ぐらいで、あもうだいぶ分かったかな、もうやる意味ないかなと思うんですよ、はいはい、でもね3週目4週目重ねていくと毎回新たな発見、あなるほどなるほどってね、もうね腑に落ちちゃう瞬間がね毎回出てくるの。だからやめられないんだよ、すごいね錦織先生。そうね、だから1週目はね、うん、普通に大事な文とか見落としたりするんですよね、うん、西先生の重要な解説を読み飛ばしちゃうというか、うん、そう怖いっすよね、うん、読んでるはずなのに認識できてなかったってことに後から気づくんですよね、うんうん、それぐらい内容も緻密にね組み立てられてるし、うんうん、無駄がない解説になってるから、うん、1週目とかでもう全部を理解しよう全部吸収しようっていうのはもうそもそも無理な話で、うん、何回もやることによって深く読める部分が変わってくるからね。でも1週目も全力でこうやるぞっていうか 100% 吸収するぞって思うけど実際吸収できてなくてみたいな。そう、ここがね、はい、難しいポイントで、1週目は別に軽めでいいのか、いやこれ違うのよ。違う、1週目は1週目の全力なの。そう 100% でいくの。いくぞと。2週目ももう1回全力でいくぞ。3週目は全力だ。うわっ、相撲稽古なんだこれ。その姿勢は絶対忘れないでほしいですよね。スルメなんでしょうみたいな、うん、じゃあ1週目流していくか、うん、2週目も流していくか、3週目ぐらいから本気出そうかな、うん、だともう実質1週目じゃん。そういうことなの。本気の1週、本気の2週して、うん、本気の3週目ぐらいからこういうことかみたいな感じですよね、うんうん、そういうことなんですよね。そこはちょっと勘違いしないでほしいと思います、はい、うん、ということでね、はい、まあ、今回はもうスルメ系参考書を紹介したわけなんですが、はい、これはねもちろんスルメであるからには1週さらっとやって終わるわけじゃない、むしろこう大変な参考書でもあるわけですね、うん、確かに。ただこれを噛めば噛むほど、やればやり込むほど君の成績をねぐんと上げてくれる強い味方になってくれる参考書なので、ぜひねこれね諦めずに取り組んで君のものにしてもらえたらと思います。今回は以上です。武田塾の公式 LINE から受験相談がより気軽にできるようになりました。最寄りの校舎にチャットで質問もできます。武田塾の公式 LINE は概要欄のリンクから。